傷をなめる獅子。高村光太郎。獅子は傷をなめている。どこか知らないぼうぼうたる宇宙の底に露出して、ギラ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 、遠近もない探査の海の片隅、つんぼのような黒熱の石漠の空気に守られ、四五千家の砦、でとつこつたる岩角の上にどさりと寝て、獅子は傷をなめている。そのたてがみは八重の鬢髪、巨大な額は無敵の紋章、速力そのものの獅子胴体は今は休めて、静かなリトムに繰り返し繰り返し、美しくもたくましい左の肩をなめている。獅子はもう忘れている、人間の執念深い邪智の深さを。あの極楽町の群れ飛ぶ泉のほとり、神の涼たる常緑のオアシスに、水の誘惑を神から盗んで、汚らしくもそっと仕掛けた卑怯な黒い銅鉄の罠を、肩に食い込んだ金属の歯を、肉ごともぎり捨てた獅子は公然とした。憤怒と侮蔑と憐憫と貧瘍と自尊とを含んだただ一声の叫びは、平和な獅子の林を震撼させた。そうして獅子は百里を走った。今はただ楽しく傷をなめている。どこか知らないぼうぼうたるつんぼのような孤独の中、道にはぐれても耐えて懸念のない優しい目獅子の帰りを待ちながら、自由と割烹とのほか何も知らない、勇気と潔白とのほか何も持たない、未来と光とのほか何をも見ない、いつでも新しい、いつでもうぶな魂を石漠の空気に時折訪れる、目も遥かな宇宙の薫風に吹きさらして、獅子は傷をなめている。